札幌管区気象台によりますと、午前9時の札幌上空1500メートル付近にはマイナス18度という12月としては数年に一度レベルの強い寒気を観測しました。今日はこの後も厳しい寒さが続く見込みです。めっちゃ寒い。ダウン2個着てます。布団から出たくなかったです。もう寒くて、バス停にいるときめっちゃ顔冷たくて大変でした。今日の予想最高気温は札幌でマイナス3度、稚内や倶知安でマイナス7度など、全道的に最高気温でも氷点下の真冬日となります。